どうもリクです。今回は前々からコンパクトでいいなと思っていたiCleverのキーボードをご提供いただいたのでレビューしていきたいと思います。良かった点と気になった点それぞれ分析しましたので最後まで楽しんでてください。それでは行ってみましょう。まずはじめに良かった点から。詰まったメカ感。本体は思ったよりもしっかりしていて中身が詰まった感じの印象でした。モバイル特化型のキーボードであることを考えるとスカスカよりもぎっちり詰まっていた方が安心。多少荒く扱ってもパーツが破損して壊れたりしなそうながっちり感がありました。グリップ。本体の両サイドに可動するゴム足がついているので設置して打鍵する際にずれたりする心配がありません。トラックパッドもついているのでキーを打つだけでなく頻繁に手を動かすのでグリップで固定されているのは嬉しいポイントです。接続の速さ。本体は最大3台までのデバイスを登録しておくことができるのでキーコマンド操作で簡単にデバイスを切り替えることができます。接続する相手側のシステムにも依存するので一概には言えませんが、少なくとも iPhone と iPad 間を行き来するのは非常にスムーズでした。閉じた際の外観。キーボードを閉じてしまうとアルミの削り出しボディのような美しいシルエットになります。 iPad mini などに色味も似ていて一緒に持ち歩いても違和感なく共存してくれます。無駄な構造物やロゴが外にむき出していないのも高評価です。続いてこの製品を使っていて少し気になる点を話していきます。マイクロ USB 端子。この製品は充電式ですがその際に使うケーブルはマイクロ USB 端子となっています。すでにマイクロ USB ケーブルを持ち歩いている人は問題ないかもしれませんが個人的にはケーブルの種類も本数もなるべく少なくするように持ち物をマネジメントしているので USB-C ケーブルに対応してほしかったと思いました。トラックパッドの複数指操作。この製品の見どころの一つとしてキーボードとトラックパッドが一つのデバイスで完結しているという点があります。ところで iPad ユーザーからするとこれは純正のマジックキーボードやロジクールのトラックパッド付きキーボードの代わりになるのではと期待するんじゃないでしょうか。僕は Apple 純正のマジックキーボードもロジクールのコンボタッチも両方使ったことがありますがこの製品がその両方に匹敵するほどのクオリティであるとは思えませんでした。というのもこの製品のトラックパッドは iPad のトラックパッド操作をまともに行うことができないからです。 iPad のトラックパッドはジェスチャーが豊富で複数本の指を使った操作でタッチディスプレイと遜色ないほどの多くのコントロールを行うことができます。Mac ユーザーや iPad ユーザーの慣れ親しんだトラックパッド操作を期待してこの製品に触れると思い通りにカーソルやウィンドウを動かすことができず想像を絶するストレスにさらされることでしょう。結論。この製品は iPhone のキーボードが欲しい人にとってはおすすめできます。 iPhone でテキスト作成を行いたい場合多少なりともカーソル操作ができるので限りなく画面に触れずにタイピングを行いたい人にとってはトラックパッド付きのコンパクトキーボードは重宝するでしょう。しかし iPad 用のキーボード兼トラックパッドとしては全くおすすめしません。すでにマジックキーボードなどを使ったことがあり iPad のトラックパッド操作を酷使している人は特にダメです。iPad はシングルウィンドウが基本なのでアプリ間の移動が頻繁に行われ
その操作を担うトラックパッドがまともに動かないと 100% のパフォーマンスを発揮できなくなり、ストレスに感じてしまいます。つまりコンパクトなキーボードとしては非常に優れた製品ですが、 iPad という特殊なデバイスの操作には不向き。とにかくコンパクトになるキーボードが欲しくて、たまにマウスを動かしてカーソル移動をしたいくらいの使用用途だったらぴったりの製品だと思いました。今回はこんな感じ、いかがだったでしょうか。こんな感じでこのチャンネルではバッグやガジェットのレビューや生活に役立つ情報を発信しています。またメインチャンネルのイミグラムではバッグをひたすらパッキングする形式でこのチャンネルよりはるかに多いバッグを紹介しています。ぜひこちらもチェックしてみてください。またインスタグラム、ツイッターもやっています。ぜひフォローをお願いします。実は TikTok もこっそり始めちゃったりなんかしてます。最後にこの動画が面白いと思ったら高評価とチャンネル登録をぜひお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。